こんにちは、キコラボです。今回は以前ご紹介したラズベリーパイピコで作れる簡易オシロスコープをより使いやすくなるように改良したいと思います。便宜上以前制作したものをパッシブ方式、今回ご紹介するものをアクティブ方式と呼ぶことにします。それぞれの比較はご覧の通りです。大きな違いは入力インピーダンスのみと少々地味な感じですが、分かる人には分かるいぶし銀の改良となっています。比較のために抵抗2本の分圧回路の電圧を各方式で測定してみました。 R が 10kΩ の時はどちらの方式も計算に近い値だったのに対して、 100kΩ の時はパッシブ方式の測定値が大きくずれてしまいました。これはパッシブ方式の入力インピーダンスが低いため回路の分圧比が変わってしまったことが原因です。このように入力インピーダンスの高いアクティブ方式の方が測定への影響を小さくできることが分かります。というわけでアクティブ方式の製作をしていきましょう。1チャンネル入力対応で必要となる部品はご覧のようになります。アプリ課金をして2チャンネル対応に拡張する場合は括弧内のようになります。本動画作成時の部品代は秋月電子の通販で1500円ほどでした。またパッシブ方式の時と同様に Android 端末、OTG コネクタ、マイクロ USB ケーブルやキャリブレーション用の可変電圧電源とマルチメーターも必要になります。それでは作業内容を順を追って説明していきます。概要欄に詳しい情報へのリンクがありますので合わせてご参照ください。なおステップ1から3はパッシブ方式と同じ工程ですので、すでに制作済みの方はステップ4からご覧いただくこともできます。ステップ1、 Android 端末にアプリをインストールします。 Google Play で SCOPPY スコッピーで検索し、内容や権限などをよく確認した上で OK であればインストールします。なお Chromebook にはインストールできなかった例もあるので対応端末にご注意ください。ステップ2、ファームウェアをダウンロードしてラズベリーパイピコに転送します。今回この作業は PC で行いました。まずは概要欄に示したスコッピーの GitHub ページからファームウェアファイルをダウンロードします。次にラズベリーパイピコのブートセルボタンを押しながら USB ケーブルで PC と接続するとマスストレージとしてマウントされます。あとはマウントされたラズベリーパイピコのトップディレクトリにファームウェアファイルをコピペすれば OK です。ステップ3、信号出力機能を利用して初期の動作確認をします。ラズベリーパイピコと Android 端末を OTG コネクタを介して USB ケーブルで接続しスコッピーを起動します。続いてラズベリーパイピコの GP26 端子とGP22 端子をジャンパー線などで接続します。 GP26 はチャンネル1の入力、 GP22 は信号出力に割り当てられています。スコッピーで横軸を500マイクロセックパーディビジョン程度、縦軸を1ボルトパーディビジョン程度に調整すると1キロヘルツの方形波が観測できます。スコッピーの操作方法は概要欄のリンク先にありますが、一般的なオシロスコープに近いのであまり迷うことはないかと思います。ステップ4、ブレッドボードに回路を組んでいきます。こちらが回路図になります。点線内は2チャンネル入力対応で制作する場合の追加部分です。入力電圧範囲はマイナス 6.6V からプラス 6.6V として設計しています。では回路の大まかな説明をいたします。 R1 から R3 は入力信号の分圧とオフセット電圧を引火する役割があります。これらの値を適切に設計することで入力電圧範囲を変更することができます。 C1 と C2 は入力容量の補正用で使い方は後ほどご説明します。 D1 と D2 は過電圧保護用のクランプダイオードです。 U2 のオペアンプはボルテージフォロワー構成になっており、 AD コンバータに必要な電荷を供給するバッファーとして機能します。R4 はダンピング抵抗圏、 C3 と合わせてカットオフが約 160kHz のローパスフィルタとして高周波ノイズを除去しています。こちらはブレッドボードに組んだ実際の回路です。黄色と黒のジャンパー線はチャンネル1の入力プローブであり、
色や長さはお好みで OK です。回路のインピーダンスが高くノイズの影響を受けやすいため、余分なリード線をカットするなど最短での配線を意識しながら組み立てると良いでしょう。ステップ5、各種の誤差を補正するために測定電圧範囲のキャリブレーションを行います。1、可変電圧電源、オシロスコープ、マルチメータをご覧の系統図のように接続し、電源電圧をオシロスコープとマルチメータで同時に測定します。この時オシロスコープはキャリブレーション前なので誤った値が表示されますが、気にせず続けます。2、チャンネル1の測定電圧範囲を初期化します。スコッピーの画面左下にある黄色のチャンネル1のアイコンをタップするとメニューが出てくるので、セッティングス、ボルテージレンジと選択して、デフォルト行のミンボルテージ欄に 0V、マックスボルテージ欄に 3.3V をそれぞれ入力して OK します。これで測定電圧範囲が 0V から 3.3V に仮設定されました。3、可変電圧電源の出力電圧を 0V から少しずつ上げていき、オシロスコープでの測定値が 3.3V になったところで止めます。この時のマルチメータの測定電圧を VP とします。 VP はプラス 6.6V 程度の値になるかと思います。電源電圧を変えてもオシロスコープの測定値が変化しないときは、測定系統や組み立てにミスがないか再確認しましょう。4、電源のプラス端子とマイナス端子を入れ替えるなどして、オシロスコープの入力端子にマイナス電圧を引火します。電圧を徐々に下げていき、オシロスコープの測定値が 0V になったところで止めます。この時のマルチメータの測定電圧を VN とします。 VN はマイナス 6.6V 程度になるかと思います。これでオシロスコープの実際の入力電圧範囲が VN から VP であることが分かりました。 5、 先ほどと同様にスコッピーの画面左下にある黄色のチャンネル1のアイコンからセッティングス、ボルテージレンジと選択して、デフォルト行のミンボルテージ欄に VN の値を、マックスボルテージ欄に VP の値をそれぞれ入力して OK します。これでキャリブレーションが完了です。ステップ6、回路の容量補正を行います。ステップ3の動作確認と同様に、チャンネル1のプローブをラズベリーパイピコの GP22 端子に接続して、 1kHz の方形波信号を観測します。方形波に変形が見られる場合は C1 のトリマーコンデンサを精密ドライバーで調整し、綺麗な方形波になるように補正します。2チャンネル入力として制作した場合は、ステップ5とステップ6の作業をチャンネル2に対しても行ってください。これでオシロスコープが完成です。パッシブ方式の時と同様に、完成後は100均で売っているカードケースに収納するのもおすすめです。こちらは2チャンネル入力バージョンですが、なかなかコンパクトにまとまっているかと思います。以上、ラズベリーパイピコと Android 端末で作れる簡易オシロスコープの改良版をご紹介しました。私はこれを仕事のカバンに常備しているのですが、未だ使う機会がないのが残念です。それでは今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。